11世紀、とこしえの夜で世界を包んだ妖魔の王、夜の君を一人の少女が倒したという。だが、その散り際に、夜の君はその汚れた血をまき散らし、世界に禍根を残した。ブルーブラッド。その血を浴びた者は姿と性質を変え、邪妖と呼ばれる人にあだなす存在となった。以降、邪妖は夜になると街に現れ、人々を襲うようになり、人間の世界から夜を奪った。そうして、世界は光さす昼は人が活動し、闇に染まる夜は、邪妖がうごめく眠ることのない夜のない国となった。それから800年、聖戦の舞台となった北海に浮かぶ地図にない島、ルースワール。今この島で夜との宿命を背負う二人の少女が運命の再会を果たそうとしていた。これは夜のない国に生き、愛する者のために戦った二人の少女の物語。ここが指定された島か。くそ、強行帳面。こんな地図にもない島にあんなボロ船で向かわせやがって。おかげでひどい船酔いが。強行帳の騎士の方ですか？まあ、君が今回の司祭って、リュリーテス？アーナス、今回の邪妖討伐任務のパートナーってあなただったのね。おう、私も驚いたよ。まさかまた君と一緒に任務ができるとはね。邪妖と戦うエージェント、アーナス様をケアしに参りました。よろしくお願いしますね。こちらこそよろしく頼むよ。それにしても久しぶりだな。
最後に会ったのはドイツで大物を飼った時だから、何年ぶりだ？そうね、2年ぶりくらいかしら。もうそんなに経ったのか。リュリーティスはそれまで何してたんだ？そうね、お仕事をしたり旅行をしたり、とにかくいろんなところに行ったわね。イギリス、フランス、ポルトガル、ヨーロッパはほとんど回っちゃったんじゃないかしら。そうなんだ。思い返してみると、私は仕事ばっかりの2年だったな。へえ、アーナスはどこでお仕事をしていたの？アメリカ。アメリカ？それはまた遠くに行って。任務はそれほどでもなかったんだけど、現地まで行くのが大変だったな。今にも沈みそうな小舟に乗って波に揺られていったんだ。何度死ぬかと思ったことか。ああ、アーナスって船が苦手だものね。うん、なんで船になんて乗りたがるのかわからないよ。向こう岸に渡りたいなら橋を架ければいいし、魚を釣りたいならそこらの川でこと足りる。人間は地に足つけて生きるのが一番なんだよ。わざわざ水の上に行く必要なんてこれっぽっちもないじゃないか。アーナス、分かった分かったから落ち着いて。ごめん。ううん。アーナスが昔から変わってなくて安心したわ。でもこの島にも船で来たんでしょ？大丈夫だったの？実はあんまり大丈夫じゃない。さっきから船酔いで頭がグラグラしてるんだ。あら、大変。じゃあ早くホテルに行きましょう。ホテル？ええ、教皇庁の協力者が待っているの。さっき見てきたけど広くていいホテルだったわよ。さすが教皇庁、気前だけはいいな。まあいいや、ホテルに向かうとするか。そうね、行きましょう。アーネス、どうしたんだよリリーティス、急に笑ったりして。アーナスと一緒にいるんだなって思ったらつい嬉しくなっちゃって。なんだよそれ。私たち学生の時はずっと一緒にいたじゃない。寄宿舎で一緒に起きて遊んでお話しして、なのに卒業したらめったに会えなくなっちゃって、私とっても寂しかったのよ。リュリーティス。だからね、アーナス、今回はまたあなたと一緒にいられて。そっか。ねえ、リュリーティス。この島、あまり大きくなさそうだけど、景色は綺麗だと思わない？この任務が終わったら、一緒に見て回ろうよ。いろんな話をしながら、さ。アーナス！絶対よ！約束だからね。うん、約束。そうと決まればこんな任務さっさと終わらせちゃおう。ええ、ロシエクロックが反応している。ええ、邪妖たちが潜んでいる証拠だわ。気をつけてね、アーナス。ああ、なんだ？ジャン・コエリ・エリエル！セルバンが呼び出す前に勝手に出てくるなよ。お前たちは、セ・ル・バ・ン。私のしもべなんだから、ちゃんと言うことを聞け。ケルフェン・ライエ・イーゼン！はいはい、頼りにしてますよ。Thank you.
一斉切り裂く、ふっ、せい、ほっ、ほっ、ほっ、はっ、ふっ、せい、ほっ、はっ、ふっ、せい、さあ、落ちろ、ふっ、せい、さあ、飛ぶ、ふっ、せい、ふっ、せい、さあ、ふっ、せい、さあ、落ちろ、切り裂く、ふっと、はっ、はっ、せい、さあ、落ちろ、ふっ、せい、さあ、